せーの、ちゃーん、ちゃおガールのみかです。ちゃおガールのみゆです。みかみゆです。イエーイ。じゃーん、12月10日発売の新ゲーム、ぷよぷよテトリス2です。早速なんですが、今日は新ゲームの魅力を教えてくれるということで、セガの方に来てもらっています。ちゃおー、セガの PR 担当のくのです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回のぷよテト2の魅力を教えてください。ぷよぷよとテトリスという2つの人気のパズルゲームが1本のソフトで遊べるようになっている夢のコラボレーションタイトルになっています。で、1人から4人までみんなで遊ぶこともできます。おー、すごい。4人ってすごいよ ね。もう家族みんなで遊べるもんね。今回は特別にこの方をお呼びしております。チャオ、アミヤです。よろしくお願いします。お願いします。メミヤ君はぷよぷよのプロプレイヤーでありながら、テトリスの世界でも世界一と言われていて、テトリスの神と言われてるんですよ。すごいね、世界一。世界まず一つ目はぷよぷよの階段積みをやっていこうと思います。このぷよぷよを同じ色をまず縦に3つ積みていきます。今黄色だったら縦に2つ繋がる。これを青だったら青を3つに繋げて、で緑だったら緑3つに縦に3つずつまずは繋いでいきます。この左から消えていく形の連鎖なんだけど、左の黄色から次は紫を落としていって、で紫の次に縦に緑が3つ繋がってる緑を落としていって、でその緑のつながってる3つの次に青を落としていくっていう連鎖になってるね。これを順番に消していくと、これで4連鎖が完成します。黄色、紫、緑、青。これが階段積みの基本形ですね。じゃあ次はテトリスの平積みを教えていこうと思います。平積みと呼ばれる積み方は本当に基本的な積み方で、もう平らに平らに4列分積んでいって、この長い棒でテトリスを消していくっていう感じになります。棒をやったらこうやって4列分積んでいく、これが平積みです。これのコツなんですけど、ミドをこのテトリードと呼ばれるんですけど、これをできる限り横に横に置いていく意識、こんな感じに横に横に置いていくと平らに繋がっていきやすいんで、ちょっと難しいかもしれないけど、こういう仕組みにすると綺麗に繋がれるかな。これちょっと早くやっていくとすごい早くなるんですよ。すごい早くない。このことをマスターすれば大連鎖も夢じゃありません。じゃあ本気のプレーを見せていこうかなと思います。大連鎖を見せていきます。すごいしか言えない。なんかどうやって繋がるんだろうとか思ってたらさ、もう一瞬でダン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 。すごかったよね。じゃあ続いてテトリスを見せていきます。さっき見せたのは平積みっていう基本的な積み方なんですけど、ピースピンって呼ばれる。いや。すごい。高度な積み方があって、この今この紫色の T 字の形、これがぐるぐるって入っていきます。これが T スピンって言われるし、これをやることによって、コーヒー量がすごい高いコーヒーを送ることができます。これもこんな感じです。すごい。このTスピンの技術はこのさっき言った
ラズミでテトリスの棒で消してくるのをボディルから使うんですね。挑戦ならいつでもいけるよ。挑戦ならいつでもいけるよ。本当に驚き、目から鱗本当に。じゃあ私がテトリスをやります。じゃあチプユプユ。お、ちゃんと縦に3つつなげます。ほんとだ。テトリスの方もかなりうまく詰めていますね。いや、負けた。間違えちゃったから。てか、こんなんてこと。おーすごい、連鎖。いったというわけで、私の勝ち。うわ強い。すごい楽しい。なんか、連鎖ほんと、まぼたきするの忘れるわ。2連鎖を、まあ、合計3回打ってたんで、いや、うまかったですね。はい、それでは続いてはいよいよ新機能のスキルバトルを遊んでもらいたいと思います。今回のこのスキルバトルというものはですね、普段勝てない相手にも一発逆転ができてしまうような新しいルールになっています。はい、じゃあ今度はスキルバトルのルールを説明していこうと思います。このルールは、キャラクターによってスキルが変わっていくんで、ぷよぷよのキャラクターとテトリスのキャラクター、それぞれ、性能が違います。でまずはちょっとぷよぷよを見せていきたいと思います。で、今アルルのスキルを使ったんですけど、これは高昆虫によっていって、味方の、攻撃力を一定間アップします。なのでこのアップしてる最中に連鎖を打つと、一番上に HP の体力が表示されているんですけど、これに大きなダメージを与えることができます。次にアヌキのスキルなんですけど、これは、おしゃまぷよがこの送られてきたのを、赤ぷよに変えます。これを全部おしゃまぷよがやって、あ、連鎖が打てないってなった時にアヌキのスキルを使うと、これを全部赤ぷよに変えます。切り替わって、消して相手に送るっていう、かなり強いスキルになります。すごい。一番上にいるキャラクターが表示されて、一番上に表示されているキャラクターのキーのスキルなんですけど、これは、下の2列分のこの手取り身を消します。これならどうだ、未来に消します。これが例えば形がもうぐちゃぐちゃになったんですけども、これをうまく修正することができるので、例えばこういう、こんな感じでぐちゃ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 になっちゃった時も、これならどうだ。で続いて、あの一番下の S っていうキャラクターのスキルなんですけど、これは地形を出現させます。例えばこの棒が今あって何も消せない状態じゃないですか。これをスキルを使うと、こういう風に地形が出現して、でこのまま一気に手取りができる。じゃあ私たちもスキルバトル使ってやってみようよ。じゃあまずはスキルバトルの好きなチームを選んでいきましょう。今回はすでにこう何チームかこっちで設定しちゃってるんだけど、まあ、自分でねキャラクター1個ずつ選んで編成することもできる。それでは好きなチームこれはね、やり直せるからね。
戦車の攻撃が。これならどうだ。いいですね。あ、攻撃返しましたね。すごい。すごい連鎖できるようになってる。あ、すごい、また逆転。すごいですね。これはそろそろ回復しないと。回復があるよ、回復が。あ、回復した。また逆転。ただ HP がこれで20になったので、もうね、他の。あ、すごい逆転最後に。いい勝負でしたね、うん、惜しかったです。すごいハラハラした。なんか私がごちそうになったり、みかちゃんがごちそうになったり、超面白かったよ ね。アドベンチャーモードっていうのも収録されています。で、ステージ選んで勝ち進んでいくようなモードなんですけど、まあこういう風にステージ選んで行かれるとキャラクターたちがね、たくさん登場しまして、で、このアドベンチャーモードでは、たくさんのキャラクターが出てきます。まあ、全部で28種類ですね。います。はい。今日、ぷよテト2たくさん遊んでいただいたと思うんですけど、どうでしたか？いやでもすごい楽しかったです。なんかもともとぷよぷよテトリスはやってたんですけど、その雨宮さんに技を教えてもらったりとか、あとスキルバトルを使ったりとかして、もっとなんか楽しくなりました。はい、よかったです。みゆちゃんはどうですか？私もすごく楽しかったし、スキルとかも使えるようになって、よく負けちゃうけど逆転いつかできるかもしれないから、すごく楽しかった。というわけで今日紹介したぷよぷよテトリス2は10月10日発売です。今年の冬はぷよテト2で盛り上がっちゃおう。それでは高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。バイチャオ。